誠に息を吹き返したのですね。流因の力、この目でしかと見ることになるとは。何者だ？エマと言います。去るお方に仕えるクス氏です。去るお方とは？すみませぬが、主の命にて明かせません。ただあなたを助けよと、そう仰せつかっています。信用しろとは言いません。ですが、私は主の命を果たさねばならぬのです。あなたが持っている薬水の瓢箪、それはもともと私が作り上げたものです。クス氏として助けとなりましょう。この瓢箪、お主が作ったというのか？はい。元は九郎様のためにあなたが譲り受けていたのですね。気づいているかもしれませんが、この瓢箪の薬水はおのずと湧き出します。尽きたとて、少し休めばまた満ちるでしょう。クス氏としての助けとは？瓢箪の種をお持ちください。種だと？はい。薬水は瓢箪の種より湧き出します。新たな種を加えれば薬水の傘が増すでしょう。手に入れたら持ってきてください。わかった。一つ頼みがあります。なんだ？少し顔を見せてください。何？白いあざ、これは生まれつきですか？いや。ならば流飲を受けた者に現れるということか。あるいは兆しか。もう良いか？ああ、十分です。無礼をしました。すみませぬ。白いあざは生まれつきではない。ならば流飲を受けた者に現れるということか。あるいは兆しか。死体はまだわかりませんが、あなたの体は世の断りから外れているようです。返事あれば私のところへ来てください。わかった。死体はまだわかりません。あなたの体は世の断りから外れ、返事あ、わかった。ではまた。
見ぬ顔だな。そこもと、名は、名乗られぬか。だが、腕ある忍びとお見受けした。忍びの技ならば、あるいは、そこもとよ。ぜひ、それがしと立ち会ってもらおう。なぬはな。そこもとの立ち筋、見事なものであった。それがしをかように従前に殺した者、そうはおらぬ。お主は何だ。死なず、あるいは虫付きと呼ぶ者もおるな。死ねぬので、ただここにおるのだ。そこもとはこのような荒れ寺で何よ。随分と眉間にシワが寄っておる。そこもとよ、それがしを使い刀の修練をせぬか。お主の使命を果たすために、死ねぬ体ゆえ幾度でも切られてやれるぞ。どうじゃ。承知した。よし、ではやろう。刀を振らば気も紛れるというもの。そこもとよ、この社には行き場を失った者が集うような。俺、現にそれがしもここにおる。だからかの、そこの賽銭箱にも時折何やら流れ着くのよ。この社には行き場を失った者が集うようだ。現にそれがしも、だがそこの賽、力ば参る。
場に参るぞ。ならば参る。そこもととの修練だが、そろそろよりまことの戦いに即したものも試してはどうか。それがしも殺す気でかかろう。そこもとの修練としてもその方が好ましかろう。どうした？なぜそこまで？半分は退屈しのぎ、もう半分は、そうじゃなあ、そこもとの眉間のシワを取ってやりたいのよ。さあ、よいからやるぞ。では、行くぞ。承知。この社には行き場を失った者現にだから、そこの際また来るがいい。そこもとの技の試しいくらでも受けようぞ。
手に入れた。任務か。ああ、忍び騎士は騎馬じゃというたが、任務を仕込むことでその騎馬は形を変えることができるようになる。仇立てならば打ち砕き、素早き敵ならば仕留め撃つ。仕込んだ任務が増えるだけ敵を殺す術も増えるじゃろう。殺す相手なりの殺し方を持つ。そういうことじゃ。随分と詳しい。いかんな。いつまでも血生臭いことを言うておるから仏の顔も鬼になるのよ。どれ貸してみろ。わしが任務を仕込んでやろう。わしが掘る仏はどうやったって怒り顔だ。業深い者はそうなる。お前さんもいつか掘ってみればわかるだろうさ。それで何か用か。流因、そう呼ばれる特別な血があるという。主の主はそれを持っておる。故に付け狙われる。お前さんの体が妙なことになっておるのもそのせいかもしれぬな。そいつは忍び義衆、石腕の狼にはおあつらえ向きの牙じゃろうて。任務を見つけたらわしのところに持ってくるがいい。忍び義手に仕込んでやる。そうすりゃその義手のありがたみがわかるじゃろうさ。お前さんを拾ってから随分経つが、主の主はまだ生きておるぞ。アシナの城で囚われとなっている。だがすぐにもその血を利用されちまうだろう。お前さんを見ればその価値は十分にあろうというものじゃ。ああ、そこにある優しい顔の仏様、そいつには妙な真似をするなよ。
狼殿、よく参られました。ではまた。
狼よ、我が血と共に生きてくれ。You